こっちゃってる。アグレッシブチャンス。ここはあの八王子ゴルフ。八王子ゴルフでございます。まあ、月一レッスン。はい。って言いながらも、まあ、2ヶ月に1回、3ヶ月に1回になっちゃってますけども。はい。なかなか好評で、バッサンレッスン。本当ですか。はい。視聴回数大丈夫ですか。視聴回数は行ってないんですけども、好評で。本当ですか、ね、大丈夫ですか。前回ね、はい、右回りスイング、はい、右回りやりました、うん、まあ、あれをやることによって僕その後ね、自分のアレンジでシャローイングなんてやったり、はい、で結構右回りになってきましたよ、ね、なってきました。あ、こういう感覚なんだなってすごい勉強になりました、はい、どんどん進化してますね。だからさらにさらに進化が始まって、うん、今進化の途中、うん、そして進化みたいな感じですごいいいと思います。そうですね、進化すると17歳って言われてます、はい、進化17歳、はい、進化ちゃん、はい、で、シャローイングとか、はい、一時期やってたんですけど、はい、あれひどかったですね、空振りは。空振りはね、あれはでも あんだけヘッド垂れちゃったら空振りしますね。でもさすがにあんなにシャローにできるんだってぐらいシャローなんですよね。なってます。もう、ま、真横ぐらいになってますよね、はい、やることできないですね。できないです、できないです、はい、で相当レベル上がってますね。あれだって大変だったら分かりますもんね。分かります。でも別に僕シャローにしようとは言ってないです。そうなんですよ。僕もなんかその右回りスイングでその右回りの感覚を覚えちゃって、はい、もっともっとってなっちゃったんですよ。なるです、分かります、うん、気持ち上がるです。で、はい、あれももちろん良かったんですよ、はい、あれはコースで、うん、実際使うにはマジで2年3年毎日やってできるかどうかのレベルですよね。そうです、まあ、あれは基本的には右回りの要するにちょっと練習なんで。あ、ドリル的な。ドリルです。あ、なるほど。だからああいうのをちょっとやってってクラブの使い方とか体の使い方こう覚えてって、うん、コースではあんまり何も考えないのできるよねみたいな。なるほど。こんなするわけじゃないです。先に言ってほしかったですね。いや、分かってると思ってました。あ、分かってました、すみません、すみません。で、今は、はい、さっきドヤ顔ゴルフさん、はい、さっき高野さん、はい、知ってますよね。知ってます、知ってます、ね、ちょっと存じてます。存じてます、はい、彼にちょっと教えをこい、教えをこうて。あ、なるほど。手打ちからね、僕の動画も最近の動画手打ち手打ちってなってるんで、はい、それを始めたんですよ。ほんとここ1週間ぐらい手打ち理論ですね。そうですね、ドヤ顔流手打ち式ってやつですね。なるほど、はい、桑田泉ですか。あ、そうなんですか。桑田泉さん、わかりました。桑田さんの弟さん、はい、うん、お兄さん、あのプロゴルファー、はい、あの人が、5年前ぐらいに手打ちでアワード取ってますね、PGA の。あ、なるほど。じゃあそれこの影響ちょっと受けた可能性はありますか。サイさんもしかしてパクってるか分かんない。で、その感覚が僕非常にいい感じで動画見てくださいよ。見てます、見てます、もちろん全部見てます。あと、まあ、インスタグラムのセンリーさん、ま、マスクマンです。マスクマン、マスクマン、マスクマンじゃないです、これパーカーはダメですよ。パーカーはマナー違反。そうなんですか。あ、見てないですね、僕の動画。見てます、見てます、はい。ちょっとそれで僕のその今手打ちのスイングをちょっと見てもらう、はい、で、まあそのバッサリなりの意見という、はい、まあその僕の、まあ、エラーだったり、はい、もっとこうした方がいいよってのがあったらちょっとアドバイスしていいですか。 OK です。あんま大幅にはちょっと今のところちょっと変えたくないんです。あ、変えないでいいです。すごくいい機会、はい、もうちょっとだけ本当に、はい、軽く気になってる点があるんで。あ、もうあるんですね、はい、それだけ言わせていただけたらなと思っております。だから本当に今日の動画はほんのちょっと、あ、スパイス程度の。そうですね、こういう感じで山椒みたいな感じで。山椒自体で言ったらあれですよ、大丈夫です。じゃあ、お願いします。アイアンでいいですか。ドライバーですよ。ドライバー行きます。はい、あ、いいですね、はい、アイアンの僕も見てますから。あ、そうですか。お願いします。いきなりドライバーです。あ、僕も見てますもんね、手打ちスイング。見てます、見てます。もう、最初にインスタで見たときに、うん、あ、やってんなと思いました。こいつやってんな。やったなって。いや、そうなんですよ。どこかな、本当に、あ、これ、あ、いや、変えたなって。変えたなって。結構ね、みんなリアクションあるんですよね。某プロの方とかも、なんかこう、これいい、はい、シャ
したロンドンにもあったんですけど、じゃあ一回しないときに、ああ、いいっすね、いいっすね。うん。200。ナイス。ヘッドスピード 42.9。ボール数速が61。うん、まあまあまあ、こんなもんかなっていう。ああ、いいっすね。おお、いってる。うん。今のなんかもう、だから、ナイスショット。成功してるんですよね。そうっすね。軽く振って、あの全体のアベレージがあの安定しだした、はい、一発の飛びは前のようなスープス、うんね、体をがっつり使ったり、そうですね、あるんですけど、あれってやっぱちょっとこうミスショットも結構出るみたいな、そうですね、だからちょっと本番で投げたくないなっていうので、ちょっとああ、いいですね。ああ、ちょっと握っちゃったか。でも、こういうのも出ますよね、やっぱ。出ます、出ます、出ます。はい、でも、ちょっと、うん、韓流ゴルファーっぽいですね。そうですね。僕、ちょっとだから、韓国人プロゴルファー、はい、韓国人式のスイング、うん、いろんな、ね、あの動画とか見て、ちょっとそれをイメージして、そうですね。もうできるだけ頭を動かさずに、はい、もう、テイクバック。こうならない、はいはい、こうならない、はい、いいですね。で、こう吸いました、はいはい、で、こうはどうすけばって、うん、すごい、これ、いいんですか、はい、なんか本当に、まあ、ちょっとこれ、でもあんまりやってる人いないじゃないですか、正直。いや、結構プロではやってる人いるんですけど、結局ちっちゃい頃からやってるんで、下との連動ができちゃってるから、うん、見えないですよね。あ、なるほど。手打ちに見えない。僕は手打ちに見えます。見えます。結構極端にやってますからね。もうあよし、あ、すいません。あの賞金を取った中島啓太さん。あ、中島啓太さん。啓太プロも。あ、僕同郷です。あ、そうなんですね。埼玉です。あ、そうなんですね。中島啓太プロもあのちょっと堀川美久のチャンネル僕見てたんですけど、面白いですよね。僕も大好きなんですよ。あれは面白いです。教えるのがめちゃくちゃ上手い。そうです。うん、で中島啓太さんは結局、手打ちでしか振ってないってことですね。ああ、なるほど、うん、中島啓太さんは手打ちでしか振ってないって言ってるんですけど、うん、旗から見ると手打ち感全くないじゃないですか。全くないです。あのそういう情報は入ってたんで、あ、手打ちなんだろうなとは思いますけど、そうですね、見た目はもう結構ダイナミックになっている。そうですね。あれはやっぱちっちゃい頃からやってるんで、下からの連動が入ってからの手打ちですもんねっていう。あ、そう、ちょっと詳しいね、やっぱあれは分かんないんですよ、うん、僕は、その分析は、はい、それはちょっとプロレベルに、ちょっとバスさんから聞きたいな。いや、で、あの今日のレッスンもちょっとそういう形でいきたいなと思ってたんですけど、分かりました。やっぱアウさんのは、こう、状態なんですよね。状態手打ち。状態手打ち。こっから上だけの手打ちをしてる感じがするんですよ。そうですね。完全に。むしろこっからしたらもう動かさない。はい、でもそれが結局軸が安定した、うん、そしてクラブが綺麗に動いてきた、うん、で振り遅れしなくなった。そうです、うん、こういう振り遅れしなくなったんで、うん、球が軽くてるのに飛んだりとか、うん、安定してる。安定してますね。ただそれをちょっとプロに寄せていきたいなと、僕が今日ちょっと、あ、これちょっとやっていただきたいなと、はい、でまあ合わなかったらあのもう一回戻してもらってもいいし、はい、ちょっと取り入れていただきたいのがバックスイングの時の下半身の使い方ですね、はいはい、手打ちでいいんで、はい、ただバックスイングの時だけ下半身をしっかりこういうねじれを入れると、あ、ねじれを入れて手打ちにしてほしいんですよね。ここをねじらないといけないんですよ。そうですね、今、はい、でここはねじらなくてもいいです。使い方としたら左足をこうちょっと前に出してこの動きを入れてほしいです。あ、なるほど、わかります。ちょっと地面反力を少し入れたいなっていう感じなんですね。ちょっとあの、え、膝どっち方向ですか？前です。あ、ま、前ですよね。前沈む。あ、なるほど。だからここをこう回すとかではないです、うん、ちょっとここの圧をこう地面をこうグッて踏む感じにしたいです。あ、わかりました。踏んでバーッて手打ちにするとちょっと変わると思います。なるほど、はい、こうするから、
そうですね、こう下に圧ですね、下圧。あ、はい、はい、そうそうそう。なるほど。これをやるメリットって何なんですか。やっぱりこの地面踏んでるんで、踏んでるものってこう蹴り上げるじゃないですか、はい、ヘッドスピードが上がって、 あとは切り返しが下から行われますもん。まずあのちょっと怖いなと思うのは、ここから手だけで切り返す時が、うん、多分あると思うんですよ。もう多分もうそのイメージはそうです、はい、で手から切り返した時にちょっと暴れそうなんですよね、うん、球が、うん、なんでこれをちょっとこう下に膝をこう左膝をこう地面にこう近づけるじゃないけど、地面踏む感じにして、こっから手打ちにすると下半身からこう動いて、左足から動いて切り返しが行われて、であとは振り遅れないように手でこう振っちゃうと、ここから手を振らないわけじゃないです、うん、むしろもうこうしたらあとは手振ってきちゃっていいんですけど、ただここ踏むアクションが入ってるんで勝手に蹴られるから踏んじゃって、あとは手で振ってくるぐらいの感じで、うん、一発の飛びはやっぱり今までのスイングなんで、はい、あのこれでね、手打ちで飛距離も出るようになったら、もうそうっすね、鬼に絡むっすね。そうっすね。 でも基本的にちょっとこう足から切り返した方が曲がらないですもんね、やっぱね。あとはそれ、はい、それで手結構振ってきちゃっていいですよね。オーケーです。いいっすよ、うんうん、いいっすよ。やってほしくないのが、今手打ちの感じがめちゃくちゃいいんですよ。軸、はい、ブレしないし、いいんで、踏んだからといってこっちをバンって蹴るわけではないです。蹴るわけではないです、はい、蹴ってた、蹴ってますよね、蹴ってた。だから最初さっきトップしたんですけど、踏んだら、この踏んだエネルギーのまま手を手打ちにしてほしいですよ。あ、なるほど、はい、こうやりすぎた。それやんなくていいです、あの勝手になるの、勝手になるの、はい。楽しくなってきた。うん。曲がんないし。曲がんないですよ。
33.4 歳ヘッドスピード。おっす。ナイスショット。ナイスショット。ナイスショット。これだけで違うんだ。違うんですよ。だから下半身はある程度踏んでる感出さなきゃです。地面。踏んでる感出すことによって別に手で振るアクションがあっても踏んでるんでその反発があるから。こういける自然ともなるね勝手に、うん、それをわざわざこういう感じではないです、うん、わざわざ決まってたの、はい、これをやった方が特に冬とかは楽なんじゃないかな、うん、ちょっとこれだけだとあきついじゃないですか冬、うん、なんかちょっとね不安ですよ不安ですよ大丈夫かなってなります軽い球が出るんですよねだからそう球が重くなりましたねそうですね重くなって、うん、やっぱりこれだけだと軽いんで、うん、中島啓太君のスイングこのまず右の股関節の乗り方とここの圧の入り方やばいんですよちょっと沈むんですよ、うん、そっからのグワッと手打ちなんでこうすごいエネルギーが出るみたいなちょっと軽く見えたんですよ 球質が、うん、風とかにちょっとそうですね危ないなっていうのがあったんで、うん、まあ僕が言ったことじゃないんですけどもバスさん僕の師匠なんでありがとうございました。でこの後バスさんの方の動画でも、はい、何やらまだ言い足りないことがあるっていう手打ちって、うん、多分皆さんがやりたくないことだと思うんですよ手打ちイコール悪みたいなのはゴルフ業界にありますありますよね、はい、その手打ちっていうものが、うん、実はクラブをこう使えばすごいいいものなんじゃないかなっていうなるほどその意識の考えを変えることによって、うん、ものすごく手打ちが良くなるじゃあちょっとそれはねこの後バスさんの方の動画で、はいちょっと多分流れると思う、はい、今日はありがとうございましたありがとうございましたありがとうございましたよーいき